江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、こちら韓国紙、韓国消費者はカモかと、日本スイスに冷遇されたと、被害者ずらはい、それではですね、記事の方を見ていきたいと思います。くーちゃんお願いします。スイスの高級時計ブランドが相次いで価格を引き上げたのに続き、日本のブランドも価格を引き上げている。毎年価格が上昇しているため、今購入するのが最も安い。価格の引き上げにもかかわらず、オープンラン開店前の行列が続いており、冷遇を招いているとの批判がある。今年下半期も主要な海外高級時計ブランドがすでに価格を大幅に引き上げたか、あるいは引き上げる予定であり、議論を呼んでいる。これらのブランドは例外なく毎年 10% 前後の大幅な値上げを行うか、あるいは1年に複数回の値上げを行う N 次値上げを実施しており、警告の消費者を軽視しているのではないかとの批判が出ている。しかし価格の引き上げにもかかわらず、人気ブランドに対するオープンラン現象が続いており、警告の消費者を冷遇しているとの主張もある。31日の関連協会によると、昨年12月に渓谷内で全製品の価格を 6% 引き上げたタグホイヤーは、今年下半期にも価格引き上げを検討している。すでに一部の消費者は店舗から近く価格が引き上げられる可能性があるとの通知を受けているという。まだ本社から正式な指示は下されていないが、多くの店舗では下半期の価格引き上げを既成事実として受け止めている。実際ある店舗関係者は、年に必ず一度以上は価格が引き上げられるため、下半期には価格が上がると考えてよい。価格が上がる前に今のうちに商品を購入するのが最も安く買う方法であり、早く購入を決定することを勧めると語った。パネライは9月から渓谷内で販売する時計の価格を 2.74.7% 引き上げる。このブランドはイタリア海軍に時計を納入しており、バネリスキと呼ばれる愛好者層を形成して人気を博している。今回の価格引き上げにより、人気製品であるルミノールマリーナは従来の1155万ウォンから1187万ウォンに上がる。パネライは昨年5月にも国内で時計の販売価格を 30% 引き上げたことがある。日本の成功者が製造するプレミアムブランド、グランド成功は今月から渓谷内で販売する時計の価格を 80% 引き上げた。このブランドはスイスの有名ブランドと比べても品質で劣らず、価格も合理的だとの評価を受け、マニア層を形成している。しかし、価格が目立って上昇したため、時計愛好者の間で議論の中心となっている。代表的な製品である白樺は従来の1370万ウォンから1510万ウォンに上がった。ある時計愛好者は、渓谷がグランド成功が最も高価な国になったようだとし、特に渓谷市場でほとんどの時計ブランドが高価政策を強化し、毎年価格を上げていると述べた。先に高級時計ブランドの代名詞であるロレックスは、今年1月1日に続き6月1日にも突然時計の価格を約 5% 引き上げた。1年に2回も価格引き上げが行われたため、業界内外では異例だとの評価が出ている。このほかピアジェ、カルティエ、オメガも今年中頃に相次いで国内販売価格を引き上げた。記事現代、渓谷の消費者はカモ。また値上げする日本スイスの高級時計ブランド、はい、というね、記事でした。まあね、値上げね、しょうがないよね。でも冷遇されたはないと思うけどね。はい、それではですね、こちらに対して渓谷の反応いってみましょう。お、そんなこと言ったらあれだぜ、ソニーなんかお前プレステ1万円ぐらいあげたんでしょ。みんな冷遇されてんじゃん。スマートフォンに時計があるのになぜ時計を買うのか。357ネックレスや時計、ブレスレット、その他のアクセサリーやタトゥーを体に飾ると人間の尊厳が保たれるのか。裸が一番だ。整形もしないでくれ。いくら美しくても性格が悪ければ嫌われるだけだ。252そうなのよ。渓谷人の知能、豚や犬。21工業製品がまるで芸術品であるかのようだ。はあ。162買わなければいいのになぜか高価な時計の価値が下がっているというのに。130
彼らの知っているのが、渓谷では高ければ高いほどよく売れることを人に見せびらかしたい虚栄心が強い人々が多いからだ。他人の家に住みながらアウディや BMW を所有する国、それが渓谷だ。この現象はその延長線上にある。60本当に我が国には愚かな人々が多い。それを買う人間が愚かだ。30本人たちだけが気づいていない事実。財産や収入、職業が大したことない人が高級品や高価な車を持っていても、周りの人は表面上は笑顔を見せても心の中では嘲笑している。偽物だと思われたり、事故車を安く買ったと思われるだけだ。自分に合った合理的な消費をした時に周りの人たちは信頼し認めてくれる。30朝鮮人の浪費と虚栄心文化をヨーロッパ人は非常に正確に把握している。20リセラーと呼ばれる転売屋が問題だ。20ギャラクシーウォッチやアップルウォッチくらいでちょうどいい。10見えっ張りの民族、高ければ買わなければいいのに。10富豪や王族は経済規模が大きいから、そのようなものを消費して高級ブランド産業に従事する雇用者たちに食いぶちを与えることができる。平民が無理して真似するのは自分の愚かさを証明するだけだ。絶対に近づくな。そういう人間は金を借りて返さず、詐欺が日常であり良心もない。10本当に愚か者だな。国際的な愚か者、何の魅力があってそんなものを身につけるんだ。高価であればあるほど探して熱狂するから、もっと値上げするんだろう。10頭が空っぽでお金はあるから虚栄心を物で満たしたいんだろうな。それで叩かれても高級ブランド品に夢中になる。10はい、というね意見でした。それではですね、チャットの反応いきましょう。成功って高いのあんだね。白樺って知らなかった。あ、全然知らないな。詐欺画です。カモみたいに上等じゃない。日本、スイス、騙すのが同胞でしょ。渓谷さん、国産時計作ればいいんじゃない。スイスやセイコーは持つ人を選ぶのだよ。ウォンの為替変動による価格変動って知らないの。売ってもらえるだけでもありがたいと思え。ブランド物大好き病だもんな。高くてもなんだかんだ文句言いながら買っちゃうんだろ。どうせプレステ5も値上げするけどまさか買わないよな。つまり金がないから値上げしないでって言いたいのね。1万お前らのためにダイソーで時計が安く売ってたよ。冷遇ではないな。価格決定分かってないのでは。お前らの事業には関係ないぞ。偽物を値上げするのか。時刻は高いから日本に来てドンキで買うみた。本当なら2倍にしたいけど、それじゃ見えっ張りでも手が出ないから手が出る範囲で値上げする。約束も時間も無理らない系に何のために時計が必要なのか。成功は大谷需要。成功 30% くらい値上げしてやれ。やっぱり借金してまでブランド品買わないと生きていけないんだ。破産しても知らんぞ。成功、どうせ軽限定って言えば買うんだから、あと3割やるのかな。カモイはそうだね、軽限定にして3割値上げして売っちゃえばいいみたいな。ロレックスやグランド成功は貧乏人向けじゃないんだよ。へー、そういうのあるんだ。知らんかった。為替でウォン安になっただけじゃないの。プレステ5も値上げしたんだから時計も値上げするよ。ミョンドンに行けばロレックスあるよ。永久、そっくり、本物と同じで時計売ってる。韓国って時計の見方がわからないってのがどこかであったんだけど、ソースの原点を知りたいのあるらしいんだけどネバッとやばい。W 時計の見方がわかんないノージャパンで日本のものは希少なのかもね。今買うのがお得という反則戦略にも見えてしまうね。高級腕時計は逆を選ぶんだよ。万人向けじゃない。物を多く持たず贅沢にならず適度な満足を美徳とする感覚は K さんには英語に身につかない気がする。ブランド成功というスペック、見栄を張らなければまとも自分たち基準の生活ができない社会なのでは。はい、ということでね、それではこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひぜひよろしくお願いします。それではまた。